しほにゃんのくまの天女座チャンネル。はい、しほにゃんです。今日は1998年京都国際会議場でダライラマ14世法芸家の前で演奏した時のお話です。京都の国際会議場でよく演奏していました。何やらいつもと違ってスタッフの名前も厳重に提出しろなど、かなり警戒が高いので誰が来るのかなって思っていました。そして3日前にダライラマ14世法芸家がいらっしゃると聞いて、私は腰を抜かしました。念仏宗の方々が仏教サミットと称してダライラマ法王をお招きしたのでした。他にもタイの法王とかいろいろな各国の代表の方々が講演をされました。そしてダライラマ法王芸家が入っていらっしゃると、パーッとその周りが明るくなりました。私はダライラマ法王芸家が歩いてくるときずっと演奏をしておりました。多分10メートルぐらい離れたところで演奏をしてました。まず法王芸家は最初にお経を唱えられました。そしてにこやかな顔で隣人を大切にしなさいという素晴らしい講演をされました。私は以前 NHK のチベットの死者の書という番組を見たことがあります。チベットの死者の書はバルドゥドゥルチェンモと言います。臨終に際してラマという構想によって枕経として読まれる実用的な経典です。死者は肉体がなくなっても耳が最後まで聞こえているそうです。そして僧侶は死者の耳元で、解脱が達成できない時に輪廻する世界のより良い方法を選択して次の魂へ生まれるように導きます。具体的にはこうです。死者の耳元で死者の名前を呼びながら、何々を左に行ってはいけません、そこの右に行きなさい、みたいな具体的に語られます。それは49日間続きます。それは死はすべてを奪うものではなく、本当の豊かさを教えてくれる機会だという概念だそうです。肉体は滅びても耳が最後まで残るということは、私の知人が証明しています。琵琶湖放送のディレクターだった人がいて、その方が意識不明になりました。いわゆる植物人間状態で、体が動かない、喋れない状態でしたが、なんと耳だけは聞こえていました。看護師さんが幼稚園児が読む芽生えという本を持って読んだ時、彼は心の中で泣きました。そして友人たちが彼のそばに来て、ああこいつダメだなって言ってるのとか全部わかったそうです。体は動けなくて何もできなくても意識はちゃんとしていたそうです。その方は悔しいのでずっとイメージして、動け動け動けとイメージして、奇跡的な回復をされました。だから植物人間になった人の枕元で、この人はもうダメだとか言うと全部聞こえているそうです。またトンちゃんのお母さん谷中節さんにも不思議なことがありました。私たちはお母さんが心配なので、毎月東京に出かけていました。いつもだと朝早く着いて玄関の鍵を開けてくれるのに、その時は声はするけど全く気配がないのでした。節ママ鍵を開けてと言うと、なんで入ってこないんだい、なんで入ってこないんだいっていうので、トンちゃんがおかしいと思って窓ガラスを破って中に入ると、なんとお母さんが倒れていました。そして救急車を呼んで病院に連れて行きました。お医者さんが、もう多臓器不全なので最後の覚悟をしといてくださいと言ったので、私たちは一旦家に戻って、トンちゃんがその家の2階で葬儀リストというものを書いていました。なんとか危機を脱したお母さんは呼吸器をつけて全く喋れない状態になりました。
そしてお兄さんがお見舞いに来た時にお母さんがまばたきをして何を言いたいかを試してみました。伝えたい言葉がある時に目を閉じてとかいうふうにして伝えてもらいました。一旦三重県に帰った私たちのところにお兄さんから電話が入りました。お母さんが髪を捨てろと言ってるというんです。何の髪とお兄さんが聞くので、私が葬儀リストじゃないと言いました。お母さんは病院で動けない状態なのですが、幽体離脱をしてどうやら自分の家の2階に来ると葬儀リストというのが目に入り、私はまだ死ねないよということを伝えたかったみたいです。でもお母さんが回復してからそのことを言うと、そんなこと言ったっけというのです。幸いお母さんは回復してお家に戻り、また美味しい料理を作ってくれたりもしました。植物人間だった先生が生徒たちの呼びかけのカセットで意識が目覚めたという話も聞いたことがあります。すごく感動的でした。2004年に地元の新聞にチベットの僧侶の方々が七里御浜で日本の神様のためにお祈りを捧げるという記事を見て、私は七里御浜に出かけていきました。お祈りを捧げていたのはダライラマ法芸家から日本に行きなさいと命を受けたニチャン・リンポチェ氏でした。ニチャン氏は今高野山大学の専任講師でもあられます。私は儀式が始まる前にニチャン氏に天女座に来て一緒に食事をしていただけないかとお申し出しました。トヨタスペシャルを撮ってくださった杉直樹監督が一緒だったんですけれども、私が儀式を始まる前に夕食に招待したのでびっくりしてました。お祈りの儀式が終わった後、天女座でベジタリアンの食事をしていただきました。夕食の後コンサートを聞いていただきました。リンポチェ氏にお好きな言葉をとお伺いしましたら、ハピネスと言われました。終わって写真を撮るときにトンちゃんがチーズと言うと、リンポチェ氏がバターと言って大笑いになりました。リンポチェ氏は大変喜ばれて、シンセサイザーは綺麗な音色ですね、料理も美味しかったですと極楽だったとお話しくださいました。そして私にグリーンターラと白ターラの仏画をくださいましたが、なんと裏には直筆のサインを入れてくださいました。お付きの方がリンポチェ氏がそうやってサインをするということは珍しいことなので、びっくりされていましたのでありがたくいただきました。今このいただいた仏画は音楽スタジオにかけています。はい、今日はありがとうございました。ダライラマ法芸家の前で演奏した話、チベットの死者の書、そしてリンポチェ氏との出会い、もろもろいろいろお話を聞いていただきました。ありがとうございます。またよろしくお願いします。